とわざわざあんなとこ走んなくてもな。でも畑作ってるから田んぼもやってるもんな。アクアラインじゃねえだろ。バイクワールドだ、あそこ。バイクワールドのとこか。やっぱ湾岸、なんていうか、アクアラインか。池入れねえかな、俺。通行禁止でこっち行っちゃったな。行けねえかな。こっちから、あそこから出るか。あそこ水門があるから。これで向こう側行けるか。道路出ちゃう。あれこれいやちょっと待って。入ってきた道じゃないか。こっち側行くと言わないか。料金所か。